今、PAC3が展開されています。PAC3の周りに自衛隊員が多く集まっています。2日午後、沖縄県の石垣島でPAC3が立ち上げられました。北朝鮮の軍事偵察衛星の発射に備えたものですが、先月31日の発射の際には台風2号の強風の影響で立ち上げることができませんでした。同じくPAC3を展開している与那国島の町長は、虎の子のPAC3をですね、台風で傷つけちゃいけない、なんかあっちゃいけないということで畳んだ、片付けたということを聞いて、私もちょっとびっくりしてるんですけど、個人的には鼻がいかんなことだと思っております。台風2号が近づいている間、PAC3の関連車両は格納庫に置かれていたそうです。